維新は挑戦をやめない。これから万博が来ます。2025年に向けて大阪もう一つエンジン上げて変わっていきます。合わせて IR 民間事業者さんの開発で、あの場所で経済戦略をしっかりやっていく。反対のための反対の人たちは急に IR 価値の反対、じゃあパチンコも競馬もパチプロも何やってたんだと思うんですよ。今の巷にあふれるギャンブルには何も対策してこず、僕たちが成長戦略を打ち上げたらその都度反対するのか。大阪依存症センター立ち上げる。入場には6000円、入場拒否もできます。僕たちは向かい合っていきます。これがこの国が賭博と向き合うきっかけになるべきだ。そして成長戦略をやって経済を良くして税収を上げて住民サービスを向上させていく。この説明責任から逃げません。